ではごゆっくりお楽しみください。こちらケロッグのコーンフロスティーとフロスティー蜂蜜味を食べたいと思います。やっぱりケロッグのシリアルっていうとこのコーンフロスティーが一番メジャーな気がしますね。なんか今更感ありますけど、で蜂蜜味があるっていうのも今回初めて知ったんですけど、これどうやらイオン限定でしか買えないみたいなんですよね。なのでちょっと行って買ってまいりました。それではまずは本日こちらを食べ比べていきますね。それではちょっと準備を。チャンネル登録よろしくお願いします。はい、器に入れて混ぜてみました。こうすると違いがよくはっきりと分かりますね。はちみつ味の方が全般的に色が濃いめでちょっと香ばしそうな雰囲気もありますね。では早速、いただきます。まず通常のコーンフロスティーは昔から食べ慣れている味通りの優しい甘さが口の中で広がってきましたね。でこれでも美味しいんですが、この蜂蜜味の方はちょっと味にかなり主張が強くて、ちょっとこ甘さの中にも香ばしさがあるようなそんな印象の味でした。イオン限定というのはちょっともったいなく感じるほどに蜂蜜味の方が主張があって美味しかったですね。というわけでこの2つを比較した場合、自分は圧倒的に蜂蜜味の方がおすすめです。あ、もちろんこっちも美味しいですけど、こちらも美味しいですけどね。というわけでこの蜂蜜味を代表として今回はこちらの点数とさせていただきます。はい、それでは蛍舞う柱の周りやあの日まで、あの日まで続くということなのでしょうか。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。お楽しみいただけましたか。もしそうでしたらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。